身だけどその地域を現在の拠点にしてる。紅茶を卸す会社を起こして月頭の貧しい住民に仕事を提供。面倒見もよくそこでは愛されてる人物みたい。めぼしいところは以上。面白い人物ね。ありがとう。ナイフちょっとそいつ貸して。チャールズ、あんたのことは大体分かったわ。あんたのとこで扱っ